どうも、スバタです。今日はね、例の、ヘタレさんの JK を妊娠させたっていう問題、俺が完全決着をつけるから。もうね、しょうがないんだよ。誰々さんがああ言った、こう言ったも関係ない。もう、本人をさ、呼び出して、聞いちゃえばいいんだよ、もう。真実かデマか。だからもう今日はね、俺は完全決着つけるよ。で、実はね、来てもらってる。その JK に。ちょっと来てくれる？大丈夫だよ。大丈夫、大丈夫。で、本人から、もう、聞くから。もう、本人に聞いちゃう。じゃあ、勇気を持って喋ってくれるかな。私、妊娠なんかさせられてません。って言ってる。本人がほら、もう今、聞いた？妊娠なんかさせられてませんって言ったでしょ、今。ねえ、だからもう、妊娠なんかしてないみたいな、服は乱れてるけど、別にこれ、レイプもされてないから、これ。うん。だからもうね、今、本人が言った。妊娠させられてません、レイプもされてませんって言ったから、もう、この事件終わりだよ、もう。もう本人がされてないって言ったんだから、もう信じるしかないもん、それを。もう本人が言ってるんだよ。もう、麦茶さんが言おうが、柴田さんが言おうが、もう誰が言おうがね、加藤龍さんが言おうが、もう、本人がされてないって言ったんだから、終わりなんだよ、話は。うん。っていうことでね。お前死ねよと。このクソバカ野郎と。お前年いくつだよと。なんだこのフィギュア。なんなのお前これって。思うかもしんないけど、もう。やっぱね、ヘタレさんね、すごい。うん。本当は弱小 YouTuber だから、再生数本当にね、300回とか、ね、300回、500回、700回とかなんだけど、ヘタレさんネタにするとさ、2000回とかいっちゃうんだよ、普通に。うん。そりゃね、大物の孫子とかさ、ね、もう、麦茶さんとかさ、ガトリューさんとかもほんとそれ構うよみんな。だって、構うとさ、集客できんだもん。もうヘタレさんなんだよもう。もうヘタレさんうんぬんで、もう、人が見るんだよその動画を。だからもう集客率がすごい。だから、言われた友達に、お前、ヘタレさん最近いじりすぎじゃねみたいな。お前何回いじってんだよと。2週間の間に何回いじんだよと。お前、自分のヘタレさんいじってる回数の方が多いだろって言われて、もうそうだ、もう2週間の間、ほんとにそう。2週間の間にヘタレさん6回いじったからね。もう2週間の間にポッといじったから、4回とかだからね、俺。それもう、いじり倒してるよね。でもやっぱね、ヘタレさんはそんだけ集客できる。ね、俺みたいな弱小 YouTuber でさえもう再生回数が跳ね上がるから、まあもういじりざるを得ない。もう自分のポッといじってもらえないから、ほんとに。もう自分のポッといじってもらったらヘタレさんいじるから。まあ、そういうわけでね、ヘタレさんはもうそんだけもう、何もう、YouTuber、自身も優秀な YouTuber のみならず、もう、周りにさ、自分というネタを提供するほどのもう懐の広さと、潜在能力、ポテンシャルを持ってるから、まあ、彼は素晴らしい YouTuber だと思ってる。で、重ねて言うけど、その JK がもう自分でね、この子が、私はね、妊娠もレイプもされてませんって言ったから、この話は終わりだ。もう、終わり。もう本人がやられてないって言ったんだから、終わりだから。うん。いつまでもね、ぐだぐだぐだ言ってんじゃねえぞ、やろう。ということで、スバタでした。よかったら、無理とか証明できて。じゃあな。シュッ。もうバットつけれるもんな、つけてみろ、この野郎。